ムのゆるみりのコーナー。今日のミリタリートークのテーマは自撮りをして全滅をした部隊があるという実話です。皆さんも日常的に使ったことがあるであろうスマホのセルフィー、これを一人の兵士が使ったことが原因で一つの部隊が全滅しました。この嘘のような本当の話は米軍の海兵隊で起こりました。問題の自撮り写真、これがどんな画像だったかというと、セルフィーの背景に砲兵部隊が映り込んでいた画像でした。この画像がどうやって軍の情報の網に引っかかったのか、兵士が SNS にアップしたからなのか、はたまた電波情報で情報が抜き取られたのか、具体的なことは公表されていないんですけども、何気なく撮った自撮り、この行為一つで部隊の位置や部隊の勢力がバレてしまい全滅に至りました。兵士にとっては日常的な何気ない行為だったと思うんですけども、多くの命が犠牲に。しかしこれは幸いにも実戦ではなく演習で起こったことでした。事件はカリフォルニア州モハベ砂漠の中にある29パームズという演習場で、アメリカの海兵隊、海軍、そして NATO 加盟軍のほか約1万人が参加した対抗演習で起こりました。最近の戦いは私たちが想像するような大砲とかミサイルとか火力による戦いだけでなく、ドローンやハッキング、情報戦も繰り広げられ、あらゆる攻撃に軍はさらされます。これは実戦だけでなく、もちろん演習でも行われます。今回の米軍だけでなく世界の軍では、 AI や情報網の発達によって偵察活動が以前よりもはるかに簡単になったと言われています。少なくとも米軍は自撮りされた一枚の写真から部隊を全滅させられる能力を持っていることがこの事件で分かりました。軍とはまた違ってスパイ活動を行う CIA でもこういったことを言う人がいます。スパイという職業の基盤が崩壊してしまった、 CIA はいろんな人格になり変わってスパイ活動をすることも有名なんですけども、今は世界中の政府が電話や銀行口座の履歴、顔認識、 DNA テストの結果を簡単に入手できるようになったので、以前よりもはるかに簡単に正確に正体を追跡できるようになったと。話は戻って、今回の自撮り全滅事件だけでなく、これまでも軍は SNS やアプリによる情報漏洩が起こっています。例えば2017年、ストラーバというジョギングアプリ、このアプリは自分が走った距離とかコースを記録できるアプリなんですけども、そのアプリの中でグローバルヒートマップという機能があり、これが問題でした。これは走ったコースが自動的にアプリに収集され、地球上のどの場所で多く人が走っているか、その足取りをアプリを使っている人誰しもが見れるという機能でした。ちなみに東京の地図をこのアプリで見てみると、こんな感じでアプリを使っている人が走った足取りが色付けされていきます。東京のジョギングコースとしても有名な皇居の周りとか、あと代々木公園かな、この辺りは特に色が光って映し出されているかと思います。すごい便利なアプリではあるんですけども、このアプリを使っていた兵士が基地内をジョギングしたことによって、秘密にしていた基地や巡回ルートが全世界に漏れてしまうという騒ぎが起こりました。しかもこの軍の情報の漏洩を初めて発見したのがオーストラリアの大学の20歳の学生さんでした。なんと一般人が発見したんです。その方がツイッターで、これ米軍の基地バレるんじゃね、的なツイートをしたことで発覚しました。その方のツイッターから引用させていただきます。これはアフガニスタン、映画にもたびたびなっている戦いの前線だった場所、なんか何もなさそうなところに点々点と光り輝いている
ジョギングルートが米軍だけでなく、こちら空軍基地になるんですけども、その方曰く、ロシアの活動地域だけでなく北東への警備隊のパトロールも見ることができます。多分これはロシア軍のジョギングルートかな、ここをすごい警備してるっていうことがバレちゃったのかな。こちらはマンビーのトルコ巡回 N です、というトルコの軍が巡回しているルートもバレてしまったのかな。結構広範囲にジョギングしてますね。これジョギングじゃなくて行軍なのか。と、全世界に筒抜けになってしまいました。このようにスマホや個人端末、ネットやアプリが情報戦の最前線になっているこの時代、実際にロシアとウクライナの紛争の時も、ロシア軍は敵が携帯や無線機を使ったらすぐに相手の位置情報を特定したと言われています。もう携帯とか無線機がすぐ傍受できるようになるとアナログを使うしかないですね。昔の大戦の時代、日本軍も相手に傍受されていることに気づき、何を喋っているか聞き取られないように鹿児島弁で通信をしたという逸話もあります。最終的にアナログに戻るかもしれないですね。というこういった事件も起こり、世界の各国の軍ではスマホや個人端末の禁止事項が増えました。米軍でも海外の戦闘地域に派遣される場合、スマホや個人端末も持っていくことを禁止されるという事例も多々あります。それと米軍ではあるアプリを名指しで禁止する事例も起こりました。今若者に大人気の TikTok です。アメリカの国防総省ではスマホに入った TikTok のアプリを削除要請しました。ちなみに米軍では階級の高い方や偉い方、それについている兵士の方々には軍から端末が支給されます。この支給された軍用の端末では TikTok は一切禁止されています。陸軍、海軍、海兵隊では完全に禁止とされているそうで、空軍でも最近禁止の方に動いたという記事を見たので、禁止されているかもしれません。軍支給の軍用の端末では一切禁止ってなっているんですけども、兵士個人個人のスマホでの禁止はなかなか出せないので、一応使用注意は促されているそうです。一アプリを名指しで禁止するっていうのも珍しいですよね。アメリカの国防総省はその理由を具体的には明かしてはないんですけども、TikTok はサイバーセキュリティ上脅威だと表明しています。楽しいアプリとか便利なアプリとかたくさん出ていて、私も TikTok もやってるんですけど、そのアプリが自分のどんな情報をどれぐらいサーバーに送信されるかっていうのがもうわからない。判断が難しいですよね。ちなみに自衛隊でも SNS を見張っている部隊があると言われています。めちゃくちゃ入りたいんですけど、その部隊一日中 Twitter とか YouTube とかをずっとネットサーフィンできる部隊、めっちゃ楽しそうじゃない。私がその部隊に入ったら私の YouTube 再生しまくっていいね押しまくるな自衛隊とか世界の軍の凄さとかかっこよさとか素敵なところとかいっぱいあるので、それをお伝えしていきたいなってめっちゃ思うんですけど、情報は本当気をつけないとなと改めて思いました。今やネットが戦いの最前線、情報戦の最前線であることを忘れずに、 SNS やネットをいい使い方をしましょう。ということで今日のゆるみりなコーナーは以上。最後まで見てくれてありがとく大型ダンプ。 Facebook、 インスタ、 Twitter もやってますのでフォローお願いします。レギュラーで連載中のアームズマガジンも発売されてますのでよろしくお願いします。チャンネル登録もよろしくお願いしますのす。好評発売中。